今日のサボり場所はじゃーん、ドラム式洗濯機。この暗さと狭さが落ち着くんだ。あれ開かない。おーい誰か。水漏れ防止のため内側からは絶対に開かない。息が、誰かに助けて。中は密閉空間のため酸欠になり窒息する。よいしょっと。すすり脱水は毎分1000回回転する。ひどい全身打撲でほぼ死ぬ。過去には子供の死亡事故もあったから絶対入るなよ。解説してないで助けてよ。